ポンポンポンタンズです。はい、ということで、月曜日ですので、はい、本日からまた3週目の対決始まります。はい、今のところ2週連続でイエー仕上がってます。もうやだよイエー罰ゲームな女じゃん、やだ罰ゲームな女ということで、今週の罰ゲームは、はい、三峯神社に行ってこい無視どこそこっていう話ですよ。三峯神社っていう神社が秩父の方にあるんですけど、はい、結構こうパワースポットらしくて、芸能人とか芸能系に強い神社らしいんで、このチャンネルのこの発展を願いに行ってきてほしいってことで、秩父に行ってもらいます。一人でいや、負けた方が一人二人で行ったら罰にならないんだから一人で行ってきてください。まあ一応だから1000円ぐらいは再選してきてほしいな、俺らの思いも込めてね。1000円うん1000円以上かな、再選入れてきてくれ。一人250円分ってことそうそうだな、気持ち的にはそれぐらいの気持ちで、はい、再選って1000円入るんですか。入るだろ、見たことないコイン入れるとこみたいな、あんなジャンクみたいなんじゃないやちゃんと箱やん。あ、そっかそっかそっか、うん、どういう感じに入れようとして小銭入れのところに入れようそれでは行きましょう、本日の対決は、はい、ウーバーイーツ対決。おーよいしょ、でも何だか分かんないけどここからだいたい同じ距離ぐらいの4つのお店、今からウーバーイーツ頼みます。4つ、うん、2人にはその4つのうち2つずつ店選んでもらいます。2つずつ、うん、頼んだ店が1位になったら勝ち。はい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 、はい、一番最初に Uber が届いたチームの勝ち。うんうん、で、買った人は食えますが、負けた人は食えません。鬼やん、買った人とスタッフが美味しくいただきます。食べたわで、ちなみにお店なんですが、はい、まず一つがですね、マクドナルド。甘くなるのね。甘いね。うんうん、でもう一つが、ケンタッキー。わあ。そして、ココイチ。ああ、カレー。吉野家。ああ、吉野家。この4つです。はい、で距離的にはそうですね、大体同じぐらい。うんうん、で一応配達時間が15分から25分ぐらいというふうに今のところは表示されております。うんうんうん、どれ欲しい？ドイツ欲しいとかある？マックはやっぱそうですね。手下にしておきたいところかなってところですかね。やっぱ速さが売りなんで、マックってやっぱ確かに速いね、めちゃくちゃ速い。そのウーバーの人のさ、自転車を乗る速度にもよると思うけど、そうバイクか自転車でもそうやな、でもそれは運やな。 それはめちゃくちゃ運だから。歩きもあります。歩きどれか歩きでこうやって座ってる人見たことない。確かに、なんかあれなんかないですよ第一希望はお二人の、せーの、ケンタッキー。おー、じゃあこれはもうそれぞれ取りましょうか。うん、イエーイ、マックもらいます。一マックね。ケンタッキー言ってみる、うん、せーの、ココイチ。おー、分かれた。じゃあケンタココイチ対マクド吉野家という対決になりました。はい、はい、というわけで注文の用意ができました。はい、いけます。よーい、ドン。注文してます。しばらくもすみません。うわー、すごい。今しない。あ、でもこれ2-2一緒や。あ、確かに。25分のやつと20分のやつがある。え、プラスその配達員がバイクか自転車かも、うん、そうやね、重要、めちゃくちゃ重要だと思う。あと方向音痴かちゃんと言葉をわかるか。え、でも海外の人多いじゃないですか。まあ、そうやな。だからバイクやとでっかい信号とかにどうしても行かなあかんみたいなとか、まあ確かに。結構、 あ、待って、あ、待って、どこに飛んだよ。どこ？さすがマック。マクド。どこで行くの？だから作るのがめっちゃ早いんだよ。え、いいじゃん、いいじゃん。サングラスしてる、その人。してないです。もう海外の人だから。そうね、くぼんでるだけ、彫りが深すぎるだけ。まあこの家で海外行ってもね、プラスに働くかマイナスに。確かにね、場所がちょっと分かりにくいからね。そうそう、玄関に届くまでがですよ。うん、
です。ちなみにこの撮影所は1回外国人の方が配送来た時に全く別の場所に配送して OK ってメッセージが来たことある。OK なこと何もあらへんっていう。あら早い。うわもうピックアップ？早いですね。マック。マックが。マック早い。早い。さすが。あでも自転車だよ。いやだから言ってたじゃん。でも裏道とか行かれてさ迷子なのめちゃくちゃ数字巻いたぞ。マックは一気に10分巻きましたね。あと9分や。え待って9分や。待ってこっち待って。吉野家も圧倒的な。吉野家5分。なんでよ頑張って。いいよ巻いて巻いて。食べたいんだよ。巻いて巻いて。ココイチとケンタッキーやっぱカツが入ってるんでね、やっぱ揚げとるからな。なるほど。確かに本当に食べたい。まだ作ってんだけど。いやでも油断はなんていうの、た分かんない。チャリパンクしないかな。確かにもうマックはもう明らかに独走状態やな。マック独走ですね。シロちょっとマジでパンクしないかな。まああとはやっぱりこう、あ来た、これは来たぞ、ケンタッキー。あ、来たじゃん。来た来た来た。あ、でもこの人も自転車や。あ、待って、ピント。基本自転車だよ、でも。そうやな。そっか。うん。頑張れ。待って、待って、4分じゃん、4分じゃん。頑張ってください。迷って、迷って。マジでお願い。ココイチ多い。ココイチまだ使ってるけど。まだカレー煮込んでんじゃん。ね、煮込みからやってんの。たまらんな。え、なんか下がってる。店から遠のいてる。なんでケンタッキーでしょ。遊んでるんだよ。まさか。嘘でしょ。戻ったんだけど。まあ、家に忘れ物とか。今行くな。今行くバッグ忘れた。持たずに行った。あ、ちゃリュックリュックリュックって忘れた。もうでも来ます。 あ来た、やっと来た。ココイチ。あココイチ。え、でも こっちも俺でも逆転は厳しいな。まあだからこの、マクドの、配達員が、うん、どこっていうなったら。そうだね、外人さんやからもしかしたら迷う可能性もあるよね。でもね、外国の方じゃなくても迷うじゃん。私たちもさ、最初迷った。最初迷った、マジで。どっちもついてない。いや、頑張れ。もうあと1分やん。あ、わかった。もう完全にすぐそこまで来てる。戻る分やん。こっからやね、勝負は。裏道何？どこやろ、それ。わかんない。裏道やん。裏から来てんじゃん。出た、裏道。あの裏から来ると逆に迷う。迷うよな。うわ、でも来てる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 。めちゃくちゃ来てる。面白い。あ、だから、あ、なるほど。こう、一回出てってことですよね。そう、多分。あ、ちなみにケンタッキーが今お届け先に向かいます。頑張れみんな。で、ココイチが今お店に到着しました。なんか子供の運動会見てる気分だね。こっちじゃないの。ここちゃんと曲がるのよ、ちゃんと。あ、曲がった。曲がった。やだやだ。そうよ、そう、そのまま行くの。あ、ドキドキしてきた。みんな自転車結局。そう。あ、違うね。ココイチはバイクやね。トーン。あ、じゃあ爆走。大逆転ここからありる？うわ、でももう。いや、もう近くにいるよ。もう迷ってなかったら入れるな。迷ってなかったらもう着く。でも動いてないもん。でも、ね、もう止まってるね。もうならなおかしいもんな。うん、多分迷ってると思う。止まってる。この感じは。お、え、待って。え、あと4分になった。え、どれが？え、ココイチ爆走中。ココイチバイク？ココイチバイク。待って、そうだよね。でも分かんないですよね。え、頼む頼む。え、分かんないじゃんこれ。多分迷ってるな、これは。もうココイチにかけた。もうケンタッキーは知らん。なんてこと言うのよ。頑張ってるじゃん。一回忘れ物も取りに行って。その時点でダメ。吉野家もまあ、ぼちぼち近づいて。確かに、もうここが接戦だね。全然吉野家みたいだった。やな、うわ、完全に迷ってはるな。完全に迷ってますね。メッセージってたしない。すいません。あ、迷ってるな。はい、迷ってるな。はいってね。
めっちゃ迷ってるね。すぐ既読ついた。でもこれプライベートだったら家の外まで迎えに行くじゃないですか。絶対もう行きたい。これはもう、そうですよ、申し訳ないもんな。これ待ってるのかな、迷ってるの分かっとる。うちはちょっと探して、日本語も難しいです。その間にバイクが爆走してってます。爆走してきてる。あと3分、はい、でまあ吉野家も言うてね。あ、吉野家来てる、吉野家来てる、吉野家がここに来て爆走してる。リアルな爆走ですね、これは。シャーって言ってマジの爆走。でも何が見えるって何がもないじゃないですか、別に。そうやな。いや難しいよ。だって同じようなメモ書きしててってことやもんな。そう、全部全部同じメモ書きはしてあります。あれで分からんかったらどうなるの、外国の人。そうだから吉野家の人も外国の人なんで、ひょっとしたらひょっとするココイチ、ココイチ爆抜きの可能性も。あと2分。前にはコンビニある。あ、セブンイレブンかな。コンビニ、コンビニ、コンビニ、コンビニが左で、コンビニが左、コンビニ前にコンビニ。ここで燃やすの腕が振った。ここを燃やすしない。ここにコンビニがあるかな。迎えに行ってあげた。コンビニが、いやもう吉野家もあとだって。あ、0分じゃん。え、吉野家の可能性もあるね。あ、吉野家の人が逆転してくるか、同時にココイチが突っ込んでくる。ココイチ突っ込んできてる。もうケンタッキーは曲がりカード。わあ、なんかめっちゃ緊張してきた。の曲がりカード。デッドヒート。え、待って待って待って、吉野家も来る。吉野家来てる。曲がってください。右の曲がり角曲がってください。え、なんていうの、2つ目。あ、すごい、吉野家が来てる。え、なんていうの。うわ、吉野家か。ココイチ来てる。吉野家来てる。デッドヒート。お前ケンタッキー見てやれよ。ケンタッキーも知らん。うわ、ココイチじゃん。わ、じゃあ吉野家来た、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 吉野家来た。誰か来た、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 誰か来た。どっちだ、どっちだ。来た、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 来た。はい。はい、お待たせしました。あ、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい、ココイチ、そうです。はい、ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございました。ちょっと私迎えに行っていいですか。行ってきて。ココイチ、ココイチ逆転。ココイチ逆転。食べるの。やったー。ファー。お迎え行ってきましたか。はい。あー、よかった。難しいよね。難しいね。グモ大逆転。やったー。めちゃくちゃ嬉しい。悔しい。ということで今回は、はい、Cの勝利です。イエーイ、大逆転ありがとうございます。いやー、デッドヒート、吉野里さんありがとう。あ、吉野里さんでした。チップをチップ送んなら。吉野里さんありがとう。あ、来ました。グモ吉野里、吉野里。でもいいドラマが生まれたね。めちゃくちゃ面白かった。ちなみにまだケンタッキー頑張ってます。ケンタッキー忘れないで。思い出して。はい、ということでこの動画がいいねと思った方は高評価とチャンネル登録の方よろしくお願いします。お願いします。コメントも最近たくさんいただいて嬉しいです。もっともっと待ってますのでぜひ送ってください。はい、ということで以上ポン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 タンズでした。またね。揃わないね。うん。いやー、マックも食べれるなんて幸せ。ちなみに何頼んだの？え？やばい。めっちゃ大きいやつやけど。ダブルチーズバーガーのセットだよ。とりあえずさ、あれやんな。ポテト食べたい。僕アップルパイすごい好きなんだよね。バイク早かったな、やっぱ。受け取ったらもう一緒やん。いただきます。それかやっぱこの地域に詳しいとかもあるじゃないですか。よく来るとか、狛江とか、